こんにちは。山形オートリサイクルセンターの社長の伊藤と申します。弊社は自動車中古パーツを取り扱っており、特に全国でも取り扱うお店の少ないトラックの中古パーツ販売を得意としております。東北人ならではの温かいおもてなしで、お客様の立場に立って親身になって面倒見よく対応させていただきます。スタッフ一同お待ちいたしております。どうぞよろしくお願いいたします。